はい、本日は大黒屋ハシエンダハイツ店にお邪魔しております。ゼネラルマネージャーの高橋さんです。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。いや、高橋さん、最近ですね、ロサンゼルスでも豚骨ラーメンって人気じゃないですか。はい、そうですね。大黒屋の豚骨ラーメンの特徴っていうのはどんなものなんでしょうか。はい、我々のスープはあっさりでコクがあるスープです。よろしくお願いします。醤油ラーメンに特化してるんですよね。はい、豚骨醤油ですね。豚骨醤油です。はい、なんか聞いた話によると、特別なお水を使ってスープを作ってるとお聞きしたんですけどね。あ、はい、我々特別なフィルターを通した純度の高いお水を使用させていただいております。ちなみにね、高橋さんのおすすめのメニューってのはどんなものなんでしょうか。はい、私のおすすめは、ラーメンのハーフ焼き豚丼コンビネーションで、よろしくお願いします。それお願いします。お願いします。じゃあ、いただきます。はい、まずこのチャーシュー丼からいただきますね。チャーシュー丼、うまい。チャーシューが外側がパリッとこんがり焼けてるんですね。これで、はい、中のお肉はジューシーなんです。それがタレとご飯とうまく絡まって、三位一体でね、こう口の中で踊るんですよね。でですね、この口の中に味が残った状態でですね、このラーメン、豚骨ラーメンのスープをいくわけですよ。ほんと美味しい、これ。ありがとうございます。最高ですね、これ、ね、本当にね。こってりしてるんですけど、あっさりしてますね。はい、味は濃厚なんだけど、スープはスキッとしてます。ありがとうございます。うまいですね、これ本当に。ほんと美味しいですよ、これ。こんな美味しいもんですね、やっぱりそのユートピアのギフト券でですね、お得にお買い物なさってですね、楽しいお食事を楽しんでほしいですね。はい、ぜひユートピアのお食事券をご購入ください。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとう。これ本当うまいですよ。ありがとうございます。本当うまい、本当に。うん、もう食べてきな。これなかなかないよ、これ、この味は。うん、うまっ。うまいでしょ。うん、ね、美味しい、美味しい。